少々お待ちください。皆さん、皆さんこんばんは。おえちゃんです。放送ページを開くので少々お待ちください。ツイートの方もね、ちゃんとしていきたいと思います。始まんないよ、おえちゃん。おえちゃんのページがない。ちょっと待ってね、すぐだからよ。なんかこの始まり方多いんだけどさ、許したってくれ。おえちゃんや、おえちゃん、あったあった。あ、15人も来てる。あ、いらっしゃいっしゃい。よしよしよし。はい、七森を認めよう。そうだね。ありがとうね。あの、YouTube な。あの、コメントくれてたよな。ヘイシーリー。いいね。いい人生だよ。七森を認めよう。あいつは勇者だ。そうやな。あいつは勇者やな。あいつは友達だよ、俺の。七森さんね。またね。あの、僕のパクツイ、ありがとうございます。もうあそこまで行きゃな。友達だよ、あいつは。じゃあ、Twitter の方もな。つぶやいてな。やってこうぜ。それでは本日のね、七森リスペクト、そうね、リスペクトされてるんだけどな。エアライドの時間だ、始まるぜ。トン、はい、こんばんは。このまま始めるとセーブなんていらねえんだよ。人生はな、セーブできねえんだよ。さあ皆さん、このゲームどういったゲームかご存知でしょうか。カービィのエアライドというゲームなんですが、このね、シティトライアルというゲーム、非常に楽しいゲームとなっております。ドゥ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 、ゲーム設定ふんふん、ゲーム設定ふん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 、スタートです。シティトライアル。大きな街を駆け巡り、エアライドマシンを育てよう。最初に乗っているのはライトスター。コンテナを見つけたら体当たり、クイックエスピンやプッシュで壊せと、まあこうやってな、アイテムを集めてよ、敵をバッタバッタ投げ倒す、そういうゲームなんだよ。敵のレベルはもちろんマックス。7分で最終ゲームはシャッフル。名言きたー。やったね。楽しいぜ、エアライドは。音量バランス大丈夫？ちょっとでかくない？音ちょっとでかいか？まあ、こんなもんで。まあ、これぐらいね、俺の声が聞こえてればいいから。ちなみにですね、このゲーム始めるにあたり、まずね、NG ワードの方をね、皆さんに決めていただきます。どう決めていただくかというと、例えば僕がね、コメントを今からするんで、この下のひらがな2文字を NG ワードにしていくという、そういうね、小さかった。俺ゲームもちっちゃい方が好きなんだけどね。これかな。ヘイシリー。いらっしゃい。じゃあね、まず、今から僕がね、ひらがな2文字皆さん適当に下に書いてもらえますか。僕は矢印に、僕がやるので矢印下ってね、そこのひらがな2文字を NG ワードにします。やっとオプでも好きなことができる余裕ができたみたいでよかった。そうだね。あの、まあ、シャドーバースも好きなんだけどね。たまにはな、こういう NG ワード系もやっていこうぜ。ただね、配信のね、ラグがちょっとあるんでね、ひょっとしたら皆さんね、こちらのね、OP はね、一番低いのに合わせた方がね、声がね、早く聞こえるからいいかなとは思います。ラグ大丈夫なの？それが心配なんだ。今から見るんだ。ちなみに今、ラグはね、10。11、12、13、14。え？嘘やろ？俺配信画面固まってる？ラグがいくらなんでもありすぎやな。ちょっと待ってね、一回更新するわ。これサムネいいでしょ？見つけてきたんだ。よし。じゃあ矢印下って押すんで、今からね、ひらがな一文字みんな書いてくれたらと思う。七森のツイート大量にリプついてて笑った。あの野郎、許せねえな。いや、ひらがな二文字。ひらがな二文字が NG ワードなんだよ。あ、びっくりマークとかはなしね。E。これは E かな。じゃあね、NG ワードは E にします。E。このね、テキストソースで、ここをね、E にして、この、俺がもし、ひらがな二文字 E って言った瞬間にみんな、NG ワードだっていう風に言ってくれたらね、判断難しい系。大丈夫。E って俺が言った瞬間、お前らが E って言ったぞっていう風にな。突っ込んでくれてや、それでいいんだよ。そしたら俺がマシンを爆破するっていう、そういう手はずとなっておりますので、よろしくお願いします。それでは NG ワード縛りスタートです。はい。いい？いいぜ。トゥトゥルトゥトゥトゥルトゥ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 ルトゥ、せいや。ラグすげえ、始まってるよこれ。まずな、マシンを強化していくんだよ。ヘイシリー。シリーはいいやからね。今の違うからね。いいやからね。いいやからね。二つ言っちゃダメなんだよ。OK？
うんうん、スタートでーす。そうそう、それが NG ね。おいちゃん、トイレ行ってらっしゃい。言わねえから、おいちゃん、ワープスターに乗り換えるぉ。トゥトゥール。おい、エアライドって神ゲーだな。このゲーム本当にね、ずっとやってたからね。うんうん。トイレに行ってらっしゃい。トイレに行ってらっしゃい。いっぱい。いっぱい。よし。大丈夫なんだな、おいちゃんはな。そう。人生だよ。言いて、その言葉言いて。言いて、その言葉言いて、言いて、その言葉言いて。これめっちゃ難しくない？これダメだ。これダメだ。俺分かった。おいちゃん分かった。このまま NG ワードはな、かなり厳しい。多分やったことない。いいね。いい人生だよ。この NG ワードやったことないと思うけど、これやばいね。風大丈夫？調子はどう？いい感じだよ。そういうことやろ？それ言った時点であかんねやろ？厳しいね。おな？マシン破壊しようと思ったらな、ここまで来ないといけねえから。言い訳受け付けないからね。もう言っちゃったんですけどね。こいつ何でも言うぞ。ワープスター壊すのむず。これ能力値が下がっちゃうよ。マシンが壊れると単純に。そうなると最終戦で勝ちにくくなってしまうんで、NG ワードね、極力言わないに越した方がないと。いをいっぱい言いましたね。うんうん。いやー。そうだね、本当になんであれ風邪ひいたんか理解できないね。季節の変わり目はね、風が吹き出しすぎらしいんでね、皆さんも気をつけましょう。あそこにおわすわ。あれなんだっけ、ウィーリーバイクや。いいね。違う、これスクーターや。いいね、スクーターとかもね、俺さ、あのピザハットのさ、スクーターとかさ、乗りてえなってすげえ思ってたんよね。あれいいよね。めっちゃ難しい操作。めっちゃ難しい操作。大丈夫。やられる、久々やね。そうやね、エアライドはいいゲームだからな。調べさせとけば大体言うさ。言っちゃうかも。うん、ちょっと小回り効きすぎないな。ゴムキュン少ないけどな、スクーター。今のうちに。そうそうそう、よくわかった。悠々白書のそのセリフ。ピザハットね、ええよな。うんうん、小回りが効くのが特徴さ。ただ扱いこなせね。大体言う。大体、え、俺言った？大体言うって言っちゃったな、言った？嘘でしょ、嘘でしょ、そんなことないでしょ、言ってないでしょ。どっちどっち。壊せない。え、まさかとは思うけど言った？ちょっとちょっとちょっと、言ったよ。言ってるんだ。そういう人生があってもいいんじゃないかな、たまには。アウトです。難しい。覚えてない。ちゃんと聞いといて。ああ、重さが俺の。このゲームいい値段で何円くらいなの？まあもう今言っていいんだけど、マシンに乗ってない時とね、スタート画面の時は言っていいんだけど、ね、だいたい今プレミアで8000円くらいするらしいよ。俺は定価で買った、発売の時に。いいじゃなくて言うだったと思ったけど。遅えよ、もっと早く教えてくれよ。壊したやねえか。よいしょよいしょよいしょ。どう、オープンレックで NG ワード縛りやったことあるやつおる？言うやった？俺もね、昔ね、文章のな、あの、メールとかでさ、あの、言うって言う、あれやんか、あれをさ、言うって言うとさ、頭悪いけどさ、俺も昔言うって書いてた人やわ。ただ歌詞とかで、やっぱり言うってなっとるからさ、言いにしないといけない、いいんだなって思ってさ、ね、意外とね、いけるんだよね。8000ってすごいな。そうだね、それぐらい値段ついてんね。高えんだよ、エアライド。やっぱ、エアライド2待ち望む声とか多いけどね。ちなみにエアライドもどきっていうのが有志でね、作成されてて、オンラインでね、エアライドができるっていう環境があるみたいよ。流行ってんのかどうかは知んないけど。ギャー、恋色のウィー、今ウィーって言っただけなんでね、みたいに口癖可愛くない。もう何も読めねえ。恋色ちゃんね、恋色ちゃん。頭おかしいよな。コイロちゃんだ。あー。返して。俺のマシン返して。とりあえずレックスウィリーじゃ勝てるレースが、ゲームがすごい少ないから、なんかいいマシンをまず探さんとね。コイロちゃんね、最近見たわ、あの幼稚園児の格好しとんの。あの人のマスク怖くない？エアライドマシンの戦隊が急接近中。やったね。どこや、
92m 近いぞ。近づいております。どこ？近づいとるけど、どこや？いいマシン。いいマシンは？あ、やった、マシン近づいてきとったでさ、新しいのに変えてえなと思ってたんよ。なんかいいマシンさ。ダメだー。ちょ、レックスミリー遅い遅い。なんかいいマシン。オッケーオッケー、もうそんなに言わんでも分かる。俺の重さが、重たいことだけが俺の取り柄やったのに、ガリガリ追えちゃうんや。いいマシン。気づかんうちに言うからね。ちょ、76メートル。どこや？探せばあるはずや。近づいとる。近いぞ、近いぞ。ガバガバやないか。難しいよ、この縛り。58メートル、近い。あそこにあるんじゃないか。あそこに行けば、マシンに会える。ちょ、遠ざかった。ちょっとどこ？俺のマシンどこ？消えた。米少なくても言いまくるじゃねえ。本当にね、言いまくるもアウトやからな。気をつけような。マシン乗ってないから大丈夫や今。このな、ジェットスターに乗っちまえばな、余裕よ。いいね。今大丈夫やから。今大丈夫。今ギリギリセーフ。ギリギリセーフだから。もう今のでアウトとか言われたらどうしようもねえから、今のギリギリセーフだからね。うん。よーし、行こう行こう。もうその辺の判断はね、俺に任せてくれれば大丈夫。公平やから俺。本名公平って言うし。うん。本名公平っていうし、うやな。俺の加速が消えたよ今。トゥルルトゥトゥルルルトゥルン。おえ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 ちゃん。あおえちゃんおえちゃん。おえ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 ちゃん。シーカーさん、さすがっすね。もうコメントが怖え。結構早いんじゃないでもマシン。意外と強いかも。フリーズ。うん。そうだね。まあね、判断はね、僕に任せとけ間違いないから。余裕っすよ。コントロールを手に入れて、試合に挑むわけよ。試合に挑むわけよ。大丈夫。いい人生だよ。俺の高い気候変かよ。高い気言うとんのに。ちょっと待って。強え。猛者がおる。でもこいつライトスターやんか。こいつはちょっとやべえけど、こいつさ、抑えちまえば俺の勝ちなんじゃねえか。いいね。行こう。そして、この、次の始まるゲームで、もしね、1位を取れなかったら何かしらね、コメントによる罰ゲームを受けようかなって思ったり思わなかったりします。いや、グライダー。いや、勝てるんじゃないか。ちょっと前、ふざけんな。加速しろ。俺はジェットスター。罰ゲームはよ。まだわからんやろ。まだ俺1位かもしれんやろ。前にちょっと人見えるけど。まだ1位の可能性ある。捨てるなよ。夢をな。諦めんなよ。俺はここにおる。こいつに負けたん俺。このクソ重そうな巨体に飛距離負けたん？マジかよ。なんかすごいデブなやつに走んの負けた気分や。罰ゲームだね。そうだね。で、矢印な、出すから、お前ら下にさ、罰ゲーム内容書いてな。ライト、そうなんやな。ライトスター飛ぶからね。悔しかばい。重いのに負け、最下位だ。あー、846メートル。だってさ、俺とはじめ社長ぐらいの差あるもんな、これ。あー、まあ、いくか。じゃあ、罰ゲームの方ね、安価取りますので、皆さんね、コメントで書いていただけたらと思います。僕矢印をね出すんでね、今さんね、罰ゲームの方書いていただいたら、その罰ゲームをね、やりましょうか。わこ、オプレクでエラーでやってたのか、やってみました。桁が違う。負けすぎ。よーし。とりあえず画面切り替えたら、押すわ。さあ、行くぞ。ちょっとそれ欲張りちゃうか。二つは欲張りちゃうな。二つは欲張りじゃない。二つは欲張りすぎやと思わん？これだってさ、一つで二つの罰ゲームじゃない？みんなどう思う？こんな感じになるんや。だってさ、これはさ、欲張りすぎじゃない？
え、ダメ出しすんの？あえてやろ？もう僕はね、お二人方ともね、本当にね、完璧なね、さすがやなと、もう、配信者としてね、やっぱり、もうすごい人だなってすごい思うんですよ、もう。尊敬してます。まあそうですね、まあ一つ言うならね、もうもし本当にちょっとだけね、ダメ出しの方させていただくんだったらね、僕はね、もこうさんに関してはね、もう本当にちょっとだけダメ出しさせてもらうなら、もうちょっと楽しそうに配信されてはいかがかなと思います。ともう一つね、レトさんに関してはね、私ね、レトさんという実況者の方ね、本当にね、尊敬しております。アイドル実況者でね、世間をね、賑わせてる。今やね、キオレトで検索するとね、ピクシブでも2700件のね、BL 系が出てくるっていうね、レトルトさんなんですけども、まあ、そのレトルトさんに一つだけね、まあ、ダメ出しをするとしたらね、そうですね、一つだけね、本当にダメ出しをするとしたらなんですけどね、ちょっと金にがめついかなと思います。それでは次の、罰ゲーム NG ワード決めていきましょうか。どう？やめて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 、お前ら忘れてくれ、これは。タイムシフトは残すけど忘れてくれな。ではね、NG ワード安価の方決めますが、ひらがな2文字の方書いていただけたらと思います。いったん視聴者としての意見やぞ。では行きましょう。ガチすぎやで、お前がガチのダメ出しって言うたんやろ。ガチめに言ったね。いやいや、掃除機もねやから、おいちゃん行くぞ。せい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 、面白いな、これ。こんちゃす。大丈夫これ。ひらがな二文字来るかな、ちゃんと。お前ら、ひらがな二文字が全然流れてねえやねえか。森なるほど。NG ワードの方なんですが、こちらになりました。森ということで、森かぶってんよ。こんちゃす。はい、こんちゃす。NG ワードね、森でいきたいと思います。では、行きましょう。いや、エアライドね、いいゲームだからね。誰も言わないから書いちゃったらええんやで。もう一人何個目でも OK やから。あ、腹減った。自由かよ。言うわけねえ。森なんてさ、生きとってさ。俺だって森があると付き合ったこともない。俺が森なんて言うわけがないんですね。行きましょう。NG ワード、森で、スタートです。トゥートゥートゥー、ルインズスター、ラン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 。やったーったー、これで勝ったよー。ふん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 、おえちゃん。さあ、楽勝やな。これ言うわけねえ。もうこれ、一回も言わんって宣言しとこうか。これ羽を取っちまえば、さっきのエアグライダーでも俺が1位よ。そうそう、ナナキスさんやったっけ？そういう方がね、僕のね、ツイートをね、パクツイするっていう趣味がある方がいるんですよ。まあ、そういう方ともね、仲良くしていこうと、2回目のね、パクツイをね、一度ね、自分でツイートして、俺が、パクリじゃないかって指摘したらね、自分のツイートを消したね、ナナキスさんがね、もう一回ね、僕のパクツイをするっていうね、荒技に出たんでね、一度ツイ消しをしたにも限らず、関わらず、応援していこうかなって僕思ってます。おいちゃん、理想高いよね。僕そうだね、理想は高いね。そう、7パクがな。そう、守り手のおいちゃんがな。おー、これ羽めっちゃ取っとんぞ、俺。俺は羽ばたくよ。レッドブルも飲んでな。ちょ、ごめんな、呼んでもええ。タモリがいた、タモリ、お前何が言いたいねん。これ今大丈夫なんやけど。言うわけねえやろ、そんな、お前、それどう拾ったらええねん、俺は。おいちゃん、牛丼は、そうだ、僕ね、牛丼は割とね、波キスにするわ。全然代わりの言葉になってないけど。波キス、守り。こいつ二重トラップやぞ、お前ら。ひどい、こいつは。これは二重トラップやろ。だってさ、森の守りってくそ。そういうことか。こういうね、二重トラップを仕掛けるとね、意外と言うから気をつけような、みんな。かー、なるほどね。キモリ早くして受会になって、もう言うたけどね、俺。キモリ。まだ ORS やってんの？今でも新しいの ORS か。よし、ウィングスター。いいね。いい人生だよ。言うのか、言っちゃったね。トゥルルー、あ、もう持ってかれた、俺の。もう余り物でええや。もう七森の余りもんでええわ。今の大丈夫なんでね。
何年おいちゃんのエアライド見てると思ってるんや、賢い。俺の性癖を把握しとるな。さすが。おいちゃん、もう理想高いよね、言うてたんや。理想高いよね、言うてたんや、その時に。なるほど、ごめん、気づかんだわ。理想は高いね、俺。なんかね、自分が、俺大したことない人間なんやけど、自分をすごいと思い込む癖があって、やっぱりね、なんか自分に求めちゃうよな。でもなんか持ってんねん俺、それは間違いないねん。ほんまやで、嘘じゃうで。ひゅー、どこまでも高く飛ぶよ。おえちゃん見て見て、あそこに羽があるな。今回は高さ重視でいこう。よいしょ。あん、それも読み、そのお前のコメント読めへんねん。まあ拾おうと思っても一つも読めへんねん、それ。き、みょ、り、の、も、り、オッケー。おーし、重さ取ると実は最高速が上がるって、これ豆知識な。あ、取りやんだ。ちょっと駅が火事って何一つ美味しくないイベントなんやけど、クイックスターは微妙やでな。ハンデ出そうなんやって、いろいろつけてるからね、おいちゃん。読めない。直接的な単語すぎて読めねえ。実際ポケ基地時代の読みは鍵がかかってたと思う。ありがとうございます。もうあのゲーム取りつかれてたからね。次何来るかって本当にね分かってたから。最高速いいね。今更だけどタモさんがね、タモさんがいたね、あのウッドでね。ウッドって木やっけな。あれって英語でなんて言うんやっけ、あの今の NG ワードって英語でなんて言うんだっけ、あの木が3つのやつ。誰がモリモリスライムって言うやん。お前、ひらがなでそんなの出てもね、言わねえのよ。二つあっても言わねえよ、それは。おいちゃん、いつもヘリクツこねるよね。そうだね、割とヘリクツ。僕でも理屈屋だからね、ヘリクツっていうかね、僕は真理やと思ってるけどね。フォレスト、それや、それや、フォレスト、賢いな。フォレストって言うわ、今度から。その NG ワードのとこ。ワコフォレスト、いいね。フォレストガール。絶滅したらしいな、フォレストガールって。なんでさ、あのフォレストガールってさ、ひらがなとさ、フォレスト女ってさ、ひらがなと英語混ぜてんやろな。ドゥーン、お、いいね。今回めっちゃ能力取ってさ、やっぱこの NG ワードは言わねえわ。一回も言わんと約束しよう。うんうん。7フォレフトスが7フォレトス、7フォレトスじゃん。そうだね。かっけえ、7フォレトスって呼ぼうぜ、インゴで。お絵描きのなんだっけ、お絵描きのなんだっけ、なになになに、お絵描きの何が、あ、お絵描きのフォレストのこと。そういうゲームあったね。あれね、上手い人すごいよね。特徴とかちゃんと捉えるもんな。ごめん、コーラ飲んだからもうあれしか出ねえわ俺。フォレストしか出ねえわ。そもそもフォレストガールってなんなん。あの一人で山とかに行って自給自足の生活ができる人のことを言うんですよ、俺の記憶が正しければ。はい、歌歌って錆びついた車輪、悲鳴を上げ僕らの体を運んでゆく。恥ずかしい言うとりやろ、俺人前で歌うの。かすかなぬくもり。あごめん、全く本当にわざとじゃないんや。違う。せっかく最後まで歌おうと思ったんだけど。違う、本当に最後まで歌おうと思っただけなんやって。違う、今のわざとじゃね、本当に最後まで歌おうやと思っただけなんやって。持ってるわ、ある意味持ってるわ俺。もうめっちゃ汗ブワッと出たわ。なんなの本当に。びっくりした自分で。もう勘弁やでよ。ちょっとわざとちゃうで今の。深夜に笑かすのやめて。びっくり、意外やった。そういうことってあるんやない、人間って。アンジャスのコント並みに美しくしかった。どんどんと言ったな。言うと思ってなかったもん、本気で。いや、まだいける、まだいける。もう無理やん、大丈夫やん。それ NG ワードかと思ったら、こうな、チャージがタンクしちまえば俺の勝ちやからな。
えい、今日もよし、いいぞ、これでアイテム集めまくんにゃ。早すぎて追いつかねえ。はい、ちょっと待って、もうよくわからん、わからん、早送りいいぞやん、こんなん。ちょっとよくわからん、よくわからん、どうしたらええ、みんな、俺どうしたらええ、これどうしたらええ。歌っちゃうのにも理由が、そう、理由があるからね、歌うことにも、人は。さあな、やっぱ攻めに行かねえとな、男は。そのために生まれたんだ、僕は。よーし。じゃあ、ロケットさ、ダメだ、もう、何も拾えねえ。早っ。チャージしとるわね、早いからね。最高速は速いんだよ、ロケットスターは。そういや、おいちゃん。芋リンゴって食ったことある？食ったことないね、それ。酔う。重りが重い。そういう風に引っ掛けないとね。行きましょう。こちらです。じゃじゃん。ポイントストライク。モロタで。守りに入るの任せろよ。バホッ。トゥルルトゥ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 。やーい、早すぎて何か全くわからなかった。めっちゃ早かったよな。え、はいごめんなさい、ごめんなさい。違う違う、あれあれ、ぐずっていくでしょ、そりゃ1位やから、これで。はい、優勝。50年なのはずるい。そうなるて。でもこれはやったね。今日も森は平穏ね。ということでね、これ大丈夫なんですよ。まあ森あったからね、 NG ワードとかね。一つ奇跡が起きたら俺は満足です。ではね、次の NG ワード案会の方行きたいと思いますので、皆さんひらがな2文字でね、書いていただけたらと思います。周り弱すぎ、ポイントストライクみんな苦手やからね。絶対。守りに入るならしくないぞ。もう終わったんだよ、森はよ。どんだけでも七森って言えるからな、今から。エミューやん、この速さ。コンピ弱くない？これコンピューターレベルマックスなんですね。200点以外罰ゲーム。いや、1位じゃなかったらって書いてるんでね。それでは行きます。NG ワードの方、こちらです。じゃじゃん。ラグ。ということで NG ワード、ラグの方でやっていくと思うので、よろしく、やっていきますので、よろしく。なんでやっていくと思う、深くてやったのかわからんけど、ラグでやっていこう。ラグやばない。今さら、もう気づい、もうみんな分かりきってたことやでね、エアライでやるって時点で。もう今日は一つね、俺面白いネタができたで、もう満足してるけどね。ラグラージ、キモリの次はラグラージかな。最後数十秒の判定わからない。なるほど。では行きましょう。NG ワードラグでスタートです。じゃん。ラグラージのニックネームはムーアです。ムーア。なんだかな、ムーア大陸じゃなくて、なんかそんなんから取ったよな。トゥルルー。おえおえおえおおえちゃん。あおえちゃんおえちゃん。おえちゃんおえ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 。そうだね、NG ワードはまあともかく、ダーテングの NN はカンナギ。そんなんだっけ。そうだよ、そうそう、確かそう。まあほとんど使ったことなかったよね、対戦で。ポケモン系のネタみんな合う、好きやね。まあ多分動画とかで使ったことはないから。ちなみにポリフォさんって方にね、僕ギャグラージっていうポケモンあげたことあるんですけど、その時はヌワーってニックネームやったかな。そう、タモリがな。タモリが悪い、本当に。タモさん。タモリさんって今いくつな？もう相当な年やんな。すごいよな。あの年でさ、あんだけ金あるけど仕事しようって意欲はな、本当に見習うべきものが、やっぱ好きじゃないと続けれやんねやろなって思う。またマシンタンクしたよ。次も1位取れる。そうやな。フラッグをな。フラッグ大丈夫。フラッグをな。立ててこうな。まいちゃん、放送とズレあるんだけど、どうしたらいい？そうだね。その場合はね、P ってやつ、なんていうの、なんか歯車みたいなマークあるやろ、画面の。あれを P 下げるとね、ラグが少なくなるよ。
パジャマのことなんかいい感じで言って、ネグリジェ。本当はなんて言ってほしかった。コメ読まないのはずるない？コメちゃんと読んでるよ。読んでない俺。ねえ、クジラグモ大丈夫やな。クジラグモ、クジラグモ知ってるよ。アプリゲーとかには課金はね、僕したことは、ああのガールズヘルファイアにはしたことあります。え、なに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 、え、なんて言った俺。ラグってなんて言ってないでしょ。フラッグやろ。フラッグは大丈夫やで、ね、パジャマのことなんかいい感じで言って、ネグリジェ、大丈夫や、大丈夫やろ。タモリさんほどあったグアム行く、ラグじゃねえよ。え、クジラグも、あーあーなん、あーちょっと初歩的で納得いかん、気づかんだし。あー、クジラグモってそうか。イエーイ。あ、そっか、なんかしょぼい引っかかり方したな。あー、しょぼいな。ごめん、気をつけるわ。さすがにな、そんなに引っかかんない、よくないわ。げんなりくさ。げんなりしたな今。公平だな。あー、なるほどね。クジラグモ確かに NG ワード言うてるわそれ。おい、宝の山やないか、あそこ。おえちゃんです。消えてる。うんうん、俺らほどにもなると不正も見抜く。なるほどね。そういうな、公平な目をね見てね、僕の放送見ていただけたらと思います。放送の運とか低くしたら減るらしいよ、その遅延が。なんで一度警戒して引っかかった、いや大丈夫やなと思ってさ、呼んで。そしたらダメだったんだ。わからんねんな、やっぱ言葉にするとね、なかなか難しいよね。言葉とかいらんくないか。俺とお前がおればそれでいい。濡れたラーメン、なんでそんなうまそうなんや。え、なんかちょっとしょぼくないそれ。やる気ないならやる気あるに決まっとるやろ。おえちゃんやぞ。わーい、いっぱい撮ってね。結構ね、このルインズスター乗るとね、酔うって人おるからね。おい、やったぞシャッターのが、俺は破壊王や。2つしか撮れやんだ。これスピード上がんねん、一時的に。パヒューン。で、読まないんでね。見てたらグルメレース、いいね。トゥートゥトゥントゥントゥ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 ン。パン、パン、頭がパンっていう。夏。グルメレースとかさ、なんてっけ、スカイハイとか流行ったよね。あの辺のニコニコ好きやぜ、俺。攻撃力クソ高おえちゃんです。クソ高雪。今度からグルタンを叩くか。グルタンは大丈夫やんな。ちょっと怪しいけど大丈夫やな。よかったよかった。なんかデイビッドスターじゃなくてデビルスターね。え？あ、グルメ、見てたらグルメレースってダメだ。本当だ。気づかんだ。本当や、ダメだ。あー、なるほどね。グルタンはいいやろ。グラード、大丈夫や。ラグやんな、確か。そう、いっぱい失った、俺を全て失った男。言いすぎやで。わかんない、自分ではわかんない。おいちゃん帰国子女やからさ、なんとか間に合わねえかな、向こうの落としたやつ。はーい。バイラスクレパーグレマカリナケトゥ。デビルスターのがいいな、これやったら。ないけど、もうないけど。あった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 。よし、言った。何言ってない、言ってないやろ。言ってないっしょ今。これで敵王も切り裂く翼を手に入れた。俺はルシベル。ほっといても言うな、言わへんわ。言うたことねえやろ、NG ワード。ヒュイン、旋回もな、丁寧にな、拾っていくわけよ。この細かい旋回をな、拾うことによってな、今後アイテムが拾いやすくなると、そういう算段。意外に言うもんやな、まあ言うよね。挙句の果てには勝手に歌って言うからな。あれはマジびっくりした。自分でびっくりした。お、いいね。加速が2つと重さ2つ。これね、速さすげえ上がるからね。帰国してから、なだけしてる、何してんの、それ何何。作った料理見たら具材が、もう漢字の組み合わせあかんね。ひらがなと漢字の組み合わせ弱いね、おいちゃん。あかんね。それ読むわ、俺。お前、絶対、嘘つくのやめやん。絶対作ってねえやん。今だ、俺の配信見ながら料理作るとかさ、なんか、大地に失礼やと思う。翼とか本名だからやめて。本名だからやめて、大丈夫なんやな、それは。
あーなるほどね。作った具材料理見たら具材めっちゃ減っててしょんぼり。あーいやまあ上手やね、上手上手。福山雅治のまね。ちょっと待って、あと1分しかねえ。ちょこれコントローラー変えたい。俺コントローラーのさゴムが切れてやばいんやけど。ゴムキュン。アイテムが柔らかくなったようです。弾んでいます。マニコ頑張ります。弱点見な。えワープスターの方がいいかな。ロケットスターの方がまだ勝ち目あるかな。04とかの時に小学3年生なんか超えるなよ、超えるなよ。おしチャージ拾えねえ。そうなんや、帰国子女は女やからな。水嶋ヒロって呼んでくれ俺のことは。狙い撃つんやここをな。拾えるわけよ。遊びに聞いたハイラッシュ。今日はね NG ワード縛りのエアライでやってます。 NG ワードを言うとマシンを爆発するぞ。そやな、コントローラーちょっと気になるねこれ。うん、コントローラーな、気にしねえよそれぐらいな。ワンチャンドラグン、そうやな、そろそろ伝説のマシンとかもお前ら見たいよな。あるんです伝説のマシン。なんだかんだエアライの時はみんな腹黒いコメントするよな、引っ掛けようとな。なんかクリアしたぞ。木村グラブルのプロデューサーになったね。よかった、もう終わった後だったわ。そうなんだね。お前上手やな、時事ネタを入れんの。行こう。ファンファン、デスマッチ。おいちゃん、これ得意やから。おいちゃん、だいたい人殺してるから。チャッチャッチャ。カムントニャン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 、フンフンフン、ささきのぞん、ふん。ひょっ。あ。あれドラグーンアウト。ドラグーン、あ、ドラグーン、ドラグーン。了解した。気をつけような。ああ。ドラグーンって本当だ。シンプルにアウトやん。俺の回転さばきを見よう。ドラグーン。ちょ、太もも待って、勝てねえ。俺攻撃力絶対高え。俺負けねえから。得意とは一体、負けるわけねえやろ。終えちゃうやぞ。勝てる。終えちゃうやぞ。ひょーひょー。ちょっと待って、死ぬ死ぬ死ぬ。ちょ、どこにおんのみんな。くらえや。まあ罰ゲームかくて。いや、もうちょっと待って、慈悲をくれ。あ、やばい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 。防空壕に逃げなきゃ。おいちゃん頑張れ、頑張ってるよ。おいちゃんよし。あ、やべ、大丈夫大丈夫。ちょっと待って、怖い怖い怖い。よし、くらえや。俺の剣さばき見よ、この剣さばき。3人しか倒してねえ。ちょっと待って、ファイヤーの方がいいか。プラズマスター。ガッ。いやー、4匹勝てる勝てる、いける。4匹なら勝ちや俺の。やったね。もしかして NG ワード抜きでも勝てない。このエアライドあるある。ちょっと誰や、くっそ。なるほどね、やるね彼。慈悲も容赦も持ち合わせておらん。ということで罰ゲームになります。皆さん矢印の下にね、罰ゲームアンカーするんで書いていただけたらと思います。それではいきます、罰ゲームアンカースタートです。お絵かき、お前は優しすぎる。おかしいな、勝てると思ったんだけどね。いや、城のシャッターが開いた時に入るね。オッケーオッケー。レベル低い。や、そんなもんやで、デスマッチ意外と。俺、攻撃力高かったらいけると思ったんやけどね。悔しかばい、悔しかばい。いきます。ザザン。七森、それかわいいって、ディックホーク。ちょ、それはさ、やめへん。人に迷惑かけたらあかんって俺、お母さんに言われてんねん。みんな朗報や。みんな朗報や。七森にリップ送る絶好の機会が来たぞお前ら。なんて言おうか、七森に。なんて言うだろうかな。迷惑なんてかかってないよね。七森可愛いって送ったろ。そうやな、こいつにツイートって出ておくればできるんだ、こいつで。
ちょっと待ってな。いや、気持ち悪いって思われねえか、これ。これ気持ち悪いやつって思われねえかな、俺。あの有名な七森がフォロワー、本当は七森269人しかフォローしてねえ。42,500 人のフォロワーがおんのに、俺のことフォローしてくれたよ、七森。かわいい。七森チャレンジ。どうしよう、七森なんて送ろうかな。七森に、七森。出会うところが違ったら、俺ずっとこいつに敬語使ってたやろな。ツイッターにリプした方がいいと。そうだね。あ、自分のこっちにってこと。これ、あ、安価の方はなんてなってたっけ、安価の方はなんてなってたっけ。かわいい。めっちゃ悔しい。はさやしとったな。かわいい。送っとくか。送っとこうぜ。もう七森寝たやからいいんだよ。よし、これ不自然もなくな、ちゃんとリップ送れたな。よし。ここから恋が始まるかもしれんな、七森と俺のアナザーストーリーがな、始まるわけよ。ではね、ひらがな2文字のね、アンカーの方、皆さんよろしくお願いします。矢印下でいつものやつやるから。アンカーどれにしよう、もう。ちょっとさ、好きにさせ、何それ、かわいいとか、しらじらしいからよ。自分の言葉でやらせてくれよ。また一つ、おいちゃんの枠のおもちゃが増えたな。散々七森ネタにしとるけどな。もしかしてフォローされてツイート損なわれてパクツイされたかな。そうなんやて、パクツイされたんよ、また。いいやん、俺七森のためにつぶやくわ。あれ、つぶやくときにこれつぶやいたら七森ひょっとしてパクツイしやんかなって考えながら今後つぶやくから。ヤン出た。NG 殺しのヤン来た。見え封じのヤン。ではね、 NG ワードヤンでいきたいと思います。それでは NG ワードやんでスタートです。トゥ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 、言うわけないでおま。おいちゃん、そんな NG ワード言うわけないでおま。これは勝ったな、これは勝ちましたでおま。トゥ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 ルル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 ル。そう、言わなくても、いや、言うわけ言うわけないでおま。いやいや、言わへん言わへん、絶対言わへん。もうちょっと待って、ちょっと待って。変って言葉が怖い、変って言葉がすでに怖い。うん、言うたことのないやろ。ないんだよ、私はね。ないでおま、楽勝。そんなわけね。ちょっと待って、ちょっと、ダメだ、ちょっと待って。喋れねえ、これ喋れへんわ。これ喋れないんですけど、どうしたらいいかな。ええかな。ダメだ、いいかな。絶対言わんからな、俺。絶対言わんからな。言うたことねえから。そう、言わへん、言わへん。そう、言わんでよ、お前。栄養ドリンク飲んでな。俺も酒、レッドブル飲んだよ、休憩の間に。レッドブルはでもな、本当に睡眠覚めるからいいよね。ビビってな、ごめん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 。オッケー、オッケー。うん。やん。ちょっと待ってね。納得いかん、俺、納得いかん。俺、こいつのさ、さっきからな、NG ワードでな、絶対引っかからんと思ってたけどな、あの、普通に言ってしまったのが納得いかん。今言うた、俺ていうか、言うた。俺言うた。こいつの言葉では絶対引っかからんと思ってたら、今多分言うたわ。いやー、のび太さんのエンジン。のび太さん、鋭いからな。うん、あー、やん。あかんよ、俺の母国語やからさ、やんは。なんだよそれ。ちょ、しょうもないの、マジでやめよう。自分のやつばっかり気にしてコメントがおろそかになってた。今後ね、あの、ヤンは言わないように気をつけますやん。気をつけるで、おま。今日はシャドバやんないの。シャドバね、シャドバ期待してた。ごめんね、シャドバス。ちょ、お前それ飲んだ、俺のやぞ。俺のやからな、もう。来た、これ。よし。シャドバーもね、多分やると思うよ。ただね、ちょっと試しにいろんなゲームやってみようかなと思ってさ、まあ、基本はね、シャドーバースやると思いますけども、たまにはな、そういうのがあってもいいんじゃないかな。ちなみにエルフが一生いっぱいのとこで終わってるからね。言ってないよな、俺。わかんないけど言ってないよね。大丈夫だよね。切り裂け。俺の剣さばきを見よ。一刀両断。
俺のお前らハエナどもがこのぶち壊してやる。誰もおらんだ。おいちゃんすぐやんで放送よ。あコメントも読まないとねと思ったら、あわお打ち上げや。シャドバやんないの。ごめん。なるほどな。シャドバやんないのな。そもそもが。てか、みんな聞いてくれ。俺の配信画面止まってるわ。ラグわかんねえわ。シャドバやんないの。もうすでに言うてたんだ、僕。あ、一つ気づきました。僕言うてました。行きましょう。スタートです。まあ、壊したからね。チャラよ、これで。リセットされた。おー。全然気づかんだ。シャドバ見たかったかーとか思いながら、普通に返してたわ。よしよしとりあえずこのゲームではやっぱりどうなんやな。レースでやっぱルインズスターが万能やから、俺が思うに西野なかとカナのことみんなカナヤンって呼ぶらしいな。それは知らんだわ。カナヤンって言うんや。カナブンみたいね。ええやん、素敵やん。ちょマシンがねえと始まんねえよ。まず西野カナ震える震える、会いたくて震える、勝手に震えとれよ。取扱説明書、関白宣言言いまくりやん。全然気づきませんで、俺のそのマシン壊さ、奪わないで。もう俺ちょっと防空壕突っ込むぞ。ちょっと無事すぎやろ。さすがにもうちょっと慈悲を持ち合わせろよ。あそこにあるぞ、地下にある。なんで地下行ったん。地下マシンあると思ったんです。ほらそこにあるでしょ。今にね、言って大丈夫。マシン乗ってねえか。いや。お前ストレートすぎやね。絶対言わんからな。そうな。ちょっとね、メンタルがね、弱ることみんなあると思う。そういう時はね、俺の放送を見てね、にっこりほっこりしてくれたらね、嬉しいな。よいしょよいしょ。トゥトゥ、タン、タン、トゥルルルルルル。何これ、タック。タックが近くにおるぞ、お前ら。タックンって呼んだろうぜ。なんでマシン乗らんの。乗ってるもん乗ったよ。タックンどこ。トゥルトゥルトゥトゥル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 トゥ。は6メートル、どこやどこや。ちょ、ごめん、あ、雨が止まった。あれ、どこどこ、マジで地下か。地下ちゃんや、これ。逃がさんからな。こんばんは。はい、こんばんは。今日ね、カービィのエアライドやってます。どこやどこや、近いぞ近いぞ。探せ。おった、くらえや。あー、なんかすいらんもんいら渡された。やばいね。もうどこや、近いぞ。逃がすな。ひょっ、なんか上空に飛んでかんだ、ひょっとして。あれ、近づかない。あー、もう消えたな。これ地下だよ、基本は地下にいるんだ。オッケーオッケー。メガさんニックネームはちょっと覚えてないです。使ったか。あー、うん。ちょっとお前ら、そのポケモンの名前読めないやつがおんねやけど、そのトンボさんのニックネーム、トンボのニックネーム、俺名前何してたかな。半熟ヒーローはね、今日はね、多分今日はちょっと頼らないかな。やらいでやってるし。NG ワードやろ。地下だけに近いっていうか、別にうまくねえよ。関白宣言と何ら変わらん取説、一方は叩かれ一方は称賛され。外事やもんな。外事やもんな。そうやね。あんなただの関白宣言やんな、と西野カナの取扱説明書って。俺もそれ思うわ。ちょっと待って、今言わんだ俺。え、関白宣言って西野カナの取扱説明書ってただの関白宣言やんな。言ってるわ。ダメだ、言っちまうんだ俺は。母国語喋っちまうからよ。サザメ家はあるでしょ。俺サザメ家にしてたっけ。そうや、サザメ家や、忘れてた。トムヤン君うまいね。知らねえよ、勝手に言うな。難しいね。あら、皆さん、このカービィのエアライドというゲームご存知ですか。ゲームキューブで2000ね、何年やったかね、発売された。おいちゃん昔ヤンキー、しょっちゅう僕それ言われますけど、全然ヤンキーじゃないんでね、僕は。ただ割と進学校の中では浮いてたって感じ。饒舌にするだけでいいから楽だわ。よく、とりあえず喋らせれば勝手に言うっていう。うん、説明文見てもらえればね、今何してるか分かると思うよ。ホラキシ型のメガヤンマ、サザメ家、そうそうそう、サザメかないっていう。お前らよう覚えとんな。
ややヤンキーに。ああ。重力がすごかった今。ちょ、マシンがないんだけど。よし。やべやべやべ、3秒しかない。ちょ、終わった終わった終わった。おいちゃん、ヤンにした途端コメント減ったよ。喋ってれば勝手に言うから。ああ。これどのレースやったら勝てるか、これあ遠くまで飛んでいけなら勝てるかな、ギリギリ。行こう。バーサス、ダダダ。ヒュイーン、デデデデを倒すにはまずな、遠くから攻撃するんだよ。遠すぎる。やばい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 、逃げろ。やばいやばい。うん、ポイントストライクなら勝ったんやけどな。デレデ難しいからな、普通に。ハイヤーでな、後ろからちまちま削んねん。削れねえ。よし、うまい、おいちゃんうまい。え、あれ、プラズマ俺が取ったんじゃないの。ちょっとふざけんな。消えたか。罰ゲーム何にしようかな。まだ罰ゲームと決まったわけではない。勝てるぞ俺は。倒せ。時間はある、落ち着け。あ、アイテムはコケコッコ使うぞ。俺が使った方がいい。俺さえ生き残ってればいいんやで。よし、惜しい惜しい。勝てそうじゃない。全然もう3秒しかねえわ。無理だわ。倒せねえよ、そもそも。そもそも倒せねえ。罰ゲームはネットにケツも出す、出さねえよ。さあ。あ、1位じゃない俺これ。俺1位じゃない。なんでこれ、4位がおるよ。俺1位じゃないこれ。なあ。これ1位じゃない俺。1位って書いてあるよ、これ。これ罰ゲームいらんのちゃう。1位って書いてあるよ、これ。どうこれ。どうこれ、ノーフューチャー。1位。俺1位。1位やん、これ。いいよね。罰ゲームしなくていいよね。生森のつぶやきをパクすぎ。罰ゲームで。でででスタッツ高すぎやろ。どんだけ削ったと思ってんねん。許されない。さっさとやる。わかったわかった。じゃあ、罰ゲームの安価ね。するから、矢印の下な、俺の。それが罰ゲームの安価にしてね。みんな考えてね。いきます。人に迷惑かけるのはね、僕お母さんにしたらあかんって言われて育ってきたんでやめてくださいね。うんうん。さあ何になるのかな。罰ゲームアンカーこちらです。じゃじゃじゃん。だから耳はちぎれねえって言ってんだろお前。それ昔もあったぞ。耳ちぎって、罰ゲームアンカーお願いしますね、簡単にできることお願いしますねって言って耳をちぎるって。ちぎれるわけねえやろ耳を。ふざけんな。レトさんはね、相互フォローじゃなくなってしまったんでね、僕耳はちぎれないんでね。ちょ、簡単にできないから耳ちぎりはちょっと勘弁して。無理無理、知らないやつに。お前2回目やろそれ。知らないやつに喧嘩とつは人に迷惑かけたらあかんのでね。耳ちぎ行くよ。耳ちぎってみるよ。ほんと怖いね俺も。だってさ、耳触んの怖いのにさ。あ、どう、カイジじゃないから無理やってこれ。どうしよう、懐かしいネタやな。そやな。罰ゲームあんか、耳をちぎる。何回ちぎって生やしたっけ。人間じゃないやんそれ。うんうん。右乳に見えた。右乳でもええ、罰ゲームもう。まあ、ということで皆さん、最後にね、じゃあ軽くケツドラもこれをね、持ってね、本日のエアライド1時間でね、ちょっと終了したいかと思うんで、やっていきましょうか。ほら、カメラ使う、カメラ使おう。ちょっと聞いとけよ、お前ら。耳すませ、マジで。行くで。膝をついてお尻を上げるといい音がするって言った人が、偉い人が言いました。僕です。聞いとれよ。ケツドラムってそもそも、何なのって思ってるやろ。こういうもんのこと言うんや。膝をついて、お尻を上に上げて、
あれケツの針がねあれなんか鈍くない音ショックやケツが鈍くなったわごめんなみんな顔出ししてやれよやだよちょごめんなあの鳴り響いたと思うけど鈍い音があれケツの音ですケツがケツさんそうなよカメラカメラカメラですか音鳴ったなとしか昔ペチンペチン言うてたのにねいやー音が年のせいケツたるんできたおるからねそういう人ケツたるむ人っておかしなプリケツなんだけどな針がないなケツの針どうしたんだろうあれちょっと待って椅子に座った方がいい音するわちょっと待ってもう一回椅子に座った方がいい音するわケツ今のケツですあーケツも年取ったなそうだねよし。おい、待って、どうした待ってって、何顔出してやれよ、待って。ケツドラムじゃダメだった。もっとパン、音出して。昔は10回くらいケツ連打してた。あ、してた、ケツ。ちょっと待てよ。あー、膝つくよりこうやってお尻突き出した方がいいよ、つるわ。皮引っ張って叩いてそうやねそっちの方がいい音するわケツはやっぱりああ俺ちょっとごめんケツの俺な悪いケツの叩き方してたこれからはもっといいケツの叩き方するんでごめんなさいねケツの叩き方間違えてた久々でやっぱ2年ね放送してなかったのもあるんで悪いケツの叩き方してたなんでやケツなの私罰ゲームちょっと待ってもう罰ゲーム終わったよ今七森見てる七森は分かんねえオープンレックやってるかどうか知んないけど七森いいやつだからよろしくなじゃあ皆さん、エアライドはねこの辺にしてね早速次のゲームやろっかもうエアライドよくない楽しいゲームだよエアライドはなそれが分かっただけでよくないか昔は行ってって言うまで叩いてたそれ手真っ赤になってたもん放送終了後俺ケツ叩いて覚えてるわということで終わりますまたね、次ねシャドーバースもねせっかくなんでねやりたいんでね、今からね再開していこうと思います今日のオープンレック事情でも見ながらなどれどれ今日は放送者多いらしいでな噂によると僕ランキング9位ですありがとうございます皆さんのおかげでカビのエアライドかっこ俺のケツドラムエアライドもいけるなそうだねまあ言うて半熟ヒーローより人来てるよな半熟ヒーローおすすめなんやけどな俺また罰ゲームケツ叩いたからオッケーケツ叩いたらチャラやそうだねいつものプンレク監視でもいいねプンレク楽しいよ人見てくれるから明日休みなんだけどおいちゃん知ってたよさっきツイキャスでな90分ぐらい配信してたからなそれで知りましたそれでは皆さん、またね、次枠でお会いできる方はお会いしていただけたらと思います。またお会いしましょう。バイバーイ。